2018年3月16日14時42分、2分の1ページ、9回ここだけの話、1211、特集、サンスポ記者。と9回ここだけの話ロッテ、安田、右、に指導する金森打撃コーチ、拡大、チームが変わったかいなか。開幕まで2週間となったが、昨季再開となったロッテは、二人のコーチの落とし込んだメソッドの成果に注目している。金森英二打撃コーチは、井口忠人監督に請われて6年ぶりに戻ってきた。何しろ、昨季のチーム打率、233はリーグ最下位。打てないチームが勝てるはずがない。金森コーチが名伯楽として選手時代の井口、木島、ソフトバンク、らを育てたのが、独特の打撃理論。いわく、ボールを体に引きつけ、軸の回転で強い打球を打つ。自ら、ボディーターン、と名付ける。大振りはいらない。遠心力もいらないから、バットの重心位置も関係ない。練習方法も独特で、脇を締めて振る意識をつけるため、ゴムで両上腕部を縛る。金森コーチ自身が、見つからなければ試合でもそうさせたいくらい、という練習法は、今春のキャンプでも荻野、清田、岡田らかつての弟子に加え、スラッガータイプの井上、新人の安田までが、金森道場、の門を叩いた。最終的な結果はシーズン成績ということになるだろうが、週5日現在での、オープン戦成績を見る限りチーム打率、294は12球団トップである。もう一人、井口監督が臨時ながらキャンプに招いたのが島田誠走塁コーチ。こちらも理論は独特で、ベースランニングは左足で回りなさい。一周で7メートル違う、と説く。キャンプでは選手全員がベースランニングするという、近年のプロ野球では珍しい光景もあった。スライディングでも、テレビ番組の、焦点、ってあるでしょ。ベースの手前で、あの座布団に滑り込む感じなんですよ、と教えた。井口監督は今季の目標の一つに、140盗塁、を掲げた。昨季は78だから倍近いが、無理な数字とは思わない、という。さらに、失敗しても攻めない。むしろ消極的なら怒る、と積極的な走塁を求めている。続きを読む、今、あなたにおすすめ。